金色の夢が動き始める。これから訪れる夜、あなたは挫折を味わい、悲劇を目にするだろう。やがて世界はモノクロになる。そこには一抹の赤が現れる。すぐに消えてしまう。だが信じてほしい。あなたが決断を下す時、その赤は再び現れる。この言葉の意味をよくかみしめ、目覚めの世界へ帰るといい。私たちが探している答えはそこにある。君らはこの力について星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。秩序を抜け、弱者は何をもって善とする。私たちの歌声を聞け。下がれ。思考を止めてはいけない。想像し零点だ。次、なぜ主将は口をつけ。存在と感知される。知識こそは万物の真理。真理を探り尽くし、誤謬を根絶する。雑音消えていく。片足でまといになっちゃう。マイナスだ。失せろ。目覚めなんだよ。俺様だけで十分だ。これが私たちの戦慄コラボスタート。夢から目覚めて。零点だ。次、痛い目に遭いたいよ。フッ。君たちの回答を楽しみにした。はっ。戦わなくちゃダメ。そうだ、逃げんなよ。いやー、助けて。私のテンポに私たちの歌声を聞け。頭を冷やすと思う。
君らはこの力について何もし、星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。続きは俺に任せろ。手加減はしない。やっ、僕が質問する番。思考を止めてはいけない。想像し、万物は戦慄から離れられない。戦わなくちゃダメ。そうだ、逃げんなよ。ほらやった。今去るのなら見逃そう。下がれ。存在とは感知される。知識こそは万物の尺。真理を探り尽くし、誤謬を根絶する。マイナスだ。失せろ。少しはわきまえろ。頭を働かせろ。来ないでか。うろちょろと目覚まりなんだよ。アッキー、俺様だけで十分だ。続きは俺に任せろ。頭を冷やすといい。零点だ。次。君らはこの力について何も。星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。これが私たちコラボスタート。私たちはいずれ夢から覚める。私の出番。邪を払い、身をしばらう。俺に答えてみる。マイナスだ。失せろ。存在とは感知される。知識こそは万物の尺だ。真理を探り尽くし、誤謬を根絶。今去るのなら零点だ。次。邪魔気殺音が。マイナスだ。失せろ。片足で。やあ、助けて。なぜ主張は口をつぐ。雑草消えていく。君たちの回答を楽しみにして。続きは俺に任せろ。
下がれ。気を読んだいい指導だ。私がリードする。はあ、これが私たちの戦慄コラボスタート。来ないで。黒空と目障りなんだよ。アキキお前様だけで十分だ。止めてはいけない。零点だ。次。頭を冷やすといい。君らはこの力について何も知らない。星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。共に歌う。やっ、蛇を払い、身を縛る。存在とは感知される。知識こそは万物の尺。真理を探り尽くし、誤謬を根絶する。なぜ何も共鳴しない。戦慄から離れられる。今去るのなら見逃そう。僕が質問する番だ。私たちの歌声を聞け。そう、楽しい。マイナスだ。失せろ。これが私たちのコラボスタート。時期を読んだいい治療だ。下がれ。零点だ。次。もう限界か。頭を働かせろ。私のテンポについてきて。夢から目覚めて。そんな気殺音が。またそれ。手加減はしない。戦わなくちゃダメ。そう、まだやった。失所なき雑音が。君らはこの力について何も知らない。星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。私たちの歌声を聞け。蛇を払い、身を縛る。
キョロと目覚めなんだよ。アキキョロ、俺様だけで十分だ。君たちの回答を楽しみにしている。頭を働かせろ。私がリードする。夢から目覚めて。存在とは感知される。知識こそは万物の社会。真理を探り尽くし誤謬を根絶する。今去るのなら見逃そう。下がれ。私のテンポについてきて。私たちの歌声を聞け。僕が質問する番だ。思考を止めてはいけない。マイナスだ。失せろ。君らはこの力について何も。星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。36の王国あなたたちに通告。栄光の合唱に加わり天道に帰りなさい。死者に加護があらんこと。続きは俺に任せろ。手加減はしない。マイナスだ。失せろ。私の出番。君たちの回答を楽しむ。礼符よ、守りたまえ。今去るのなら見逃そう。頭を冷やすといい。鬼殺音が。戦慄から離れられない。夢と現実の区別がつかなければ、それは偽りとは言えないでしょう。君らはこの力について何も。星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。そう、完璧な楽章を持って命ず楽園を再現せよ。楽章の中にもう一つの声が現れた。ピノコニーの最初で最後の不協和音だ。私がリードする。美しい夢に囚われていた人たちは今自由のために目覚め始めた。ロビン、あなたが歌っているのですか。兄様に聞こえているのはみんなの心の声よ。ここは彼らの望む楽園じゃないのです。人々は依然として進むべき方向が分かっています。私は空に輝く唯一の星となり彼らを導かなければ。その星があるのが永遠に孤独
な闇夜だったとしても、これが私たちコラボスタート。私たちの歌声を聞け。君らはこの力について星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。存在とは感知される。知識こそは万物の尺。真理を探り尽くし、誤謬を根絶する。そう、もし零点だ。次、今去るのなら頭を冷やすという。マイナスだ。失せろ。来ないで。うろちょろと目覚めなんだよ。負け。俺様だけで十分だ。またそれ。真理を知る者は守られる。僕が質問するから。俺に答えてみる。私のテンポについてきて。は？戦わなくちゃダメ。そうだ。そうだよっと。万物は戦慄から離れられない。少しわきまえろ。安楽を味わえ。続きは俺に任せろ。下がれ。これが私たちコラボスタート。君らはこの力について星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。雑草消えていく。これしき祈り続けます。蛇を払い身を縛ら。時期を読んだいい指導だ。私がリードする。私たちの歌声を聞け。僕が質問するか。頭を働かせろ。今去るのなら見逃そう。存在と感知される。知識こそは万物の尺。真理を探り尽くし、誤謬を根絶する。怒りの中で注意立つたまえ。すぐ追いつくよ。やっ、0点だ。次、私にもやれたりして。F よ、守りたまえ。お前は高尚な人間だ。過去に縛られるな。続きは俺に任せろ。下がれ。マイナスだ。失せろ。これが私とコラボスタート。君たちの回答を楽しみにして。俺に答えてみる。0点だ。次、
私のテンポについてきて、夢から目覚めて。ウロチョロと目覚めなんだよ。アキラ、お前様だけで十分だ。秩序なき雑音が、君らはこの力について星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。頭を冷やすといい。僕が質問。はっ、私がリードする。私たちの歌声を聞け。万物は旋律から離れられない。戦わなくちゃダメ。そう、蛇を払い、身を縛ら。時期を読んだいい治療だ。たとえ苦痛に満ちた未来が待ってたとしても、うちらは絶対に逃げたりしない。働かせろ。これが私たちコラボスタート。存在とは感知される。知識こそは万物の真理。真理を探り尽くし、誤謬を根絶。雑音は消えていく。大事ない。君らはこの力について何も知らない。星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。マイナスだ。失せろ。続きは俺に任せろ。手加減はしない。0点だ。次。私のテンポについてきて、私たちの歌声を聞け。下がれ。君らはこの力について何も。星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。これが私たちの戦コラボスタート。時期を読んだいい治療だ。万物は旋律から離れられない。よくも夢に沈める。私がリードする。夢から目覚めて。雑
せてあげるわ。弱者たちの信念をね。邪魔気雑音が存在とは感知される。知識こそは万物の知、真理を探り尽くし誤謬を根絶する。福音を待つ。足でまといになっちゃう。礼服よ、守りたまえ。僕が質問すれば。頭を働かせろ。私のテンポについてきて。来ないで。ウロチョロと目覚めなんだよ。アキラ、お前様だけで十分だ。私たち歌声を聞け。マイナスだ。失せろ。下がれ。零点だ。次。君らはこの力に星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。失せろ。真理を知る者は守られる。君たちの回答を楽しみにして。はっ。礼服よ、守りたまえ。時期を読んだいい治療だ。下がれ。はっ。存在とは感知さ、知識こそは万物の知、真理を探り尽くし誤謬を根絶。これが私たちのコラボスタート。雑草が消えていく。君らはこの力について星が砕け散る様を見るがいい。雑草が生と死、君らに選ぶ余地はない。零点だ。次。祈り続けます。頭を働かせろ。続きは俺に任せろ。手加減はしない。マイナスだ。失せろ。来ないで。ウロチョロと目覚めなんだよ。アキラ、お前様だけで十分だ。蛇を払い、身を縛ら。神の儀式、怒りの中で狂い立つたまえ。今去るのなら見逃そう。
戦わなくちゃダメ。そうだ、逃げんなよ。レイフよ、守りたまえ。時期を読んだいい指導だ。私のテンポについてきて。夢から目覚めて。これが私たちの戦利コラボスタート。存在とは感知される。知識こそは万物の尺度。真理を探り尽くし誤謬を根絶する。上がれ。0点だ。次。君らはこの力について、ね、星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。マイナスだ。失せろ。秩序巻き雑音が。私たちの歌声を聞け。想像し片足でまといになっちゃう。じゃあお払い身を縛ら。来ないで。ウロチョロと目覚めなんだよ。さっきお前様だけで十分だ。雑音が消えていく。続きは俺に任せろ。夢から目覚めて。僕が質問するか。これが私たちコラボスタート。頭を働かせろ。レイフよ、守りたまえ。秩序巻き雑音が。僕も復員を待つ。やあ、今去るのなら見逃そう。頭を冷やすといい。君らはこの力について星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。怒りの中で苦しき。私がリードする。私の出番。想像し続きは俺に待つ。下がれ。うろちょろと目覚めりなんだよ。お前様だけで十分だ。存在とは感知する。知識こそは万物の尺。真理を探り尽くし誤謬を根絶する。私たちが孤独でなかったら、なぜ別々の道を歩むことになったのでしょう。最後の交渉はこれで終わりです。全ての想像は終わり、麦の日に至り、哲学の大事、万象を再構築するのです。より多くの人を救えるのなら、その手で私の進む道を立ってください。君たちの回答を楽しみにしている。
あなたに消える。私たちの歌声を聞け。栄転だ。次行け。言語に誓う。片足でまといになっちゃう。マイナスだ。失せろ。くけ。これが私たちのコラボスタート。七日の聖言を持って何時らに命ぞ。手加減はしない。頭を働かせろ。あなたが万物を作り出したわけではありません。人があなたを再現したのです。頭を冷やすといい。吹け。君らはこの力について星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。神の肉体を持って我が楽園の礎となりなさい。大丈夫。小意識、戦わなくちゃダメ。そうだ、逃げんなよ。蛇を払い、身を縛ろう。は？君たちの回答を楽しみにして、これに答えて。0点だ。次やめて。僕たちが約束した楽園は秩序しか選択肢がないわけじゃないわ。本当の幸せは虚無を前にしても屈したりしない。それこそが人間の正しい生き方なの。絶対に逃げたりしない。や、僕が質問する。思考を止めてはいいけど。マイナスだ。失せろ。なんという冒涜。手加減はしない。なんという冒涜。は？戦おう。なんという冒涜。存在と知識こそは万物の真。真理を探り尽くし、誤謬を根絶する。で、なんという冒涜。これが私とコラボスタート。続きは俺の頭を冷やすと。なんという冒涜だ。次、私の出番。マイナスだ。失せろ。真実に近い。君らはこの力について星が砕け散る様を見るがいい。生と死、君らに選ぶ余地はない。歴法に誓う。思考を止めてはいいけど。0点だ。次、言語に誓う。今去るのなら見逃そう。
地に誓う。私がリードする。夢から目覚めて。規則に誓う。続きは俺に任せろ。手加減はしない。人の尊厳に誓う。私のテンポについてきて。やエナ、我が声に応える。君たちの回答を楽しみにして。これに答えてもらう。存在と感知、知識こそは万物の尺。真理を探り尽くし、誤謬を根絶する。痛い目に会いたいよ。頭を冷やすとなんという冒涜。零点だ。次。なんという冒涜。やめて。なんという冒涜。僕が質問する番。思考を止めてはいけない。なんという冒涜。マイナスだ。失せろ。私の出番。手加減はしない。まず生命体は眠るのか。それはいつの日か。夢から覚めるためだよ。やはり夜は短すぎる。兄様、夢から覚めるときよ。琥珀歴2158期、紀元元年、ある燃え盛る陰謀が夢の地で世紀の幕開けとともに実行に移されたが、混乱と迷いの中で瞬く間に怪人に帰した。その48システム時間の間に多くのことが起こったと言われている。ある太陽が落ち、ある楽園が崩れ、ある世界の主が変わり、ある体が朽ち果て、あるハゲワシの群れが集まり、ある兄弟が長い別れを迎えた。そしてあるアイオーンが再び眠りについた。それによって喜ぶ人もいれば、悔しがる人もいる。また、すべてを見届けた人もいた。彼らは宇宙の尺度から見れば取るに足らない存在で、今回、祖は尊厳を持って死んだと言った。銀河は純粋なる夜明けを迎え、激しい嵐が形を成し始めた。すべてを琥珀の王に捧げよう、
という声はますます高まっているが、人々がどれだけ見つめようと、クリフォトに巨大なハンマーを振り下ろさせることができるのは時間だけ。それは永遠に止まることなく繰り返される。今回の星宮列車の物語はひとまず終わりを告げた。しかし時間は前に進み続け、開拓の旅も新たなショーの幕を開けようとしている。お兄ちゃん、お星様もいつか死んじゃうの？どうしたんだい？急にそんなことを聞くなんて。だってあの小鳥の形をした星座が少し暗くなった気がして、あのハートイクルーザ？ああ、あれはハードイーグル座だね。大丈夫、あの星座はまだあそこにあるから。ただピノコニーからだと春と夏が交わる時にしか見えないんだ。でもさっきの質問の答えは、僕は星も人と同じように死ぬと思う。ところでロビン、知ってるかい？どの星の光も今のものじゃないらしいんだ。僕たちが見てる星空はずっと前に星が放った光なんだって。その光は星が死んだ後も数百万光年の旅を続け、数百万年の時をかけて他の世界の夜空を照らしてる。僕たちの楽園にも同じように光る星が一つある。その星が照らす時間は永遠。その名前は幸福だ。違うわ、一つだけのはずない。きっと二つ。空いっぱいの星に決まってる。そうだね。お兄ちゃん、指切りして。わかった、指切りで約束しよう。僕たちの理想はどんなことがあっても変わったりしないって。うん、約束よ。
to trace the primal light.